置を確認しよう。ミラーの体力も限界だ。持ってもあと3日か。ミラーが死ねばミッションは失敗、復讐の機会もなくなる。だが情報が足りん。下調べもなくダワンデーハーに入ればあんたもミラーも危険だ。まずは偵察するんだ。今見た他にもソ連軍の拠点はある。アフガンは広い場所だ。状況を知るために双眼鏡に頼ることが増えるだろう。どこからどう攻めるかはあんた次第。ここから先はあんた一人だ。戦場の連中にとってあんたは伝説の傭兵だ。だからこれはあんた一人でやり抜く。あんたは9年の時を超えビッグボスとして帰ってくる。それがミラーの条件だ。情報は随時無線で伝える。油断するな。ご視聴いただきましてありがとうございます。東京のヘビです。今回はおしゃべりひりゆきさんにメタルギアソリッド5の実況をしていただこうと思います。よろしくお願いいたします。では実況開始なんですけど、なんだろうこれ、作ってみて思ったんですけど、結局自分の声で実況した方が楽じゃないかと思うんですよね。なので今回動画時間がいつもより短いと思うんですけど、そこは理解してくださいってことです。はい。それではゲームの話に戻りますが、いや、オセロットという男が無線なのかな。まあ何かゲーム的な都合で話しかけてきてますよね。画面下に字幕が出ていると思うんですけど、これってチュートリアルなので、いろいろ説明してくれているんですよ。それがマーキングだ。アドバイスが必要なら連絡してくれ。でも、皆さん気をつけてほしいんですけど、このオセロットという男は、世界一の嘘つきなんですよね。なので、今言っていることも、嘘の可能性があるんですよね。メタルギアというゲームは、嘘であると見抜ける人でないと難しいと思うんですよね。今から救出するターゲットのカズヒラって男がいると思うんですけど、なんかボスを逃がすために、敵の目から気をそらすために音になったのかな。なんか、そんな感じの無能でもできることをして、結局捕まっちゃって、助けに行かなきゃいけないみたいな。まあ無能なんですけど。で、嘘つきが言うには、体力は持って3日だったかな。それまでに救出しなきゃいけないみたいな感じなんですけど、なんだろう、嘘つくのやめてもらっていいですか。なんかデータとかあるんですか。ちなみに、さっきからついてきている動物いますよね。見ての通り狼なんですけど、これのことを犬って言っちゃってるんですよね。自分が嘘つきだって証明しちゃってるようなものなので、もう黙っててください。この荒野を歩いて行くのか。馬を使え。それって、あなたの感想ですよね。ダワンデーハーに着いたら、ミラーはその街のどこかに囚われている。だが位置は特定できていない。まだ情報を収集するか、それとももう侵入するか。この拠点の中に無能が捕まっているみたいですね。なんだろう、ちょっと思ったんですけど、今作のメタルギアって、個人ではなく、組織なんですね。でも組織で動くと、敵にまた壊滅させられるかもしれないから、単独潜入しろみたいな流れなんですけど、普通に考えて頭おかしいですよね。メタルギアをプレイしている人って、基本、非殺傷なんですね。そういうコンセプトでもありますし、だから麻酔銃を使うんですけど、これも十分危険です。手術とかでも用いられる全身麻酔でも、吐き気、嘔吐、頭痛、寒気による震えという合併症があります。なので、麻酔銃使ってプレイしてる自分、優しいみたいな風に思うのはやめた方がいいんじゃないかなと思います。カズ。そろそろ夜休みか。俺だ、カズ。助けに来た。布を救出したんですけど、このまま嘘つきの誘導通り進めると痛い目に遭うんですよね。スカルズっていう
された化け物が登場するんですよね。それ猫テンパンにやられて、スカルズって怖いでしょみたいな。制作者の意図はわかるんですけど、普通に迷惑ですよね。ブランクがあるとは思え。俺は、少し軽くなったか。あんたにどうしても言ってもらいたいセリフがある。待たせたなだ。それを言ってくれ。待たせたな。でも小島監督ってめちゃくちゃ優しいんですよ。すごく難しいテーマのゲームで、一見大変そうな作りでもしっかりと初心者でもクリアできるように作ってあるんですね。なのでここは嘘つきを無視して、でその場所にヘリを呼ぶことによって安全に無能を救出することができます。嘘つきが無能を後々の障害になると判断して排除したがってることが、これでバレバレになっちゃったってことですね。それってあなたの感想ですよね。はい、それでは今回の実況はここまでになります。なんだろう、作ってみて思ったのが、これってゆっくり実況作ってるのと同じぐらい大変だなと思いましたね。この動画作るだけで3時間もかかっちゃってるんですよ。だったら自分の声で実況しろよって話ですからね。すごく楽しかったんですけどね。それでは視聴者の皆さん、声フォントさん、そしてひるゆさん、ありがとうございました。またお会いしましょう。もう作らないと思いますけど。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。少しでも面白かった、暇つぶしになった、そう思っていただいた方はチャンネル登録、高評価するかはお任せいたしますので、ぜひとも東京の蛇の動画をもう一本ご視聴いただけると嬉しいです。それでは次回また別の動画でお会いいたしましょう。